なるほどなと思ったのは、30年間塗料が持ったとしても、30年間のその下地のその屋根の部分が、はい。割れたりだとか、うん。劣化したりとかするっていうのを考えたら、はい。青木さんが言われる、やはり15年から20年うんぐらいが一番なんか、痛みをこう、下地の傷み自体をもう確認できるし、うん。塗った塗料ももう一回また塗るとかっていうことで、さらに、家を長持ちするっていうところでいくと、一概に、長持ちするっていうことだけがいいってことじゃないなっていうのはすごく思いました。そうですね。まあその、まあ何でもメリットデメリットあると思っていて、そう、本当に30年、ね、そのひび割れもせず持ったとしても、